今回は機動戦士ガンダム彗星の魔女第17話の視聴者の反応集です。のとのレスバスゲー、そろそろペルシーちゃんを活躍させろよ。ミオリネ煽り耐性ゼロで笑う。決闘あと1回で済むか。おお。グエルって一般人から見たら対応させられてすねてーでしたけど、ニュースで父親の死を見て帰ってきた状態。ラウペとマジで成立してて草。グエル先輩マジイケメンムーブで草。スレッタは変なところから声出すの好き。これボブのプロポーズだよね。ボブ主人公かきたー。おう、そうきたか。これは面白い展開だ。これ、やばい展開やね。ミオリネ、グエル婚約者でいいのか。グエルついに主人公に返り咲いたか。グエルかっけー。グエルと決闘か。これグエル氏なんか。グエル何に乗るんだ。ゴボウクソ雑魚なめくじかう。グエル味方フラグった。髪型が断髪したか。長い髪に合ってなかったし、坊主じゃなかったけど、さっぱりしたな。ミオリネとグエルは近親憎悪みたいな感じだったし、和解すれば結構良いビジネスパートナーになりそうなんだよな。グエル勝て、おめえ挽回のチャンスだ。グエル死ぬなよ。まともに戦えないから AI ありなのか。ああ、これでヤリアルをジェタークに持ってってガンダム作るのか。そしてジェターク社株式会社ガンダム VS その他の構図になるのか。イップス兄さん。あかんか？グエル負けるんか？あかんチートや。グエル勝った。母親が裏切った。ミオリネの裏切り。まあグエルならこんなもんよな。チートなしでは勝てん。スレッタかわいそすぎわろた。まんまうてなで草。来週は特番です。これ見てたらモビルスーツとかもう全身ファンネルのターン X でいい気がしてきた。勝負はスレッタは妨害介入、グエルは PTSD で入ろ。告白は失敗、ミオリネはスレッタに嫌われようとするムーブで間に挟まるグエル、ここが地獄かな。今回マジでグエル頑張れーってなったわ。グエルくんマジで主人公やんわら。トラウマを克服したなグエル。容赦なく期待切り刻んでくからまたやられるかと思ったわ。裏切ったなミオリネー。エリクトにも裏切られててくさ。やらせがちじゃん。あえて冷たく突き放すとかテンプレ的よね。ムーブすぎて笑うわ。裏工作で勝ったと知ったらグエルくんまた病んでまうやろ。エリーひどい。助けるために突き放すって王道なのかチンプなのか。グエルのビットって AI が操作してるの。ごめんねって言ったのエリクトかミリオネかにしても、なんか想像通りの展開だったな。こっからどうやってヤリアルもう一回乗ってさらに父のデリバージングが初陣するか想像つかねえ。これ家族を奪われてスレッタ壊れちゃうんじゃね。この決闘スレッタもミオリネもグエルもみんな辛いやん。これ一瞬グエル死ぬかと思ったわ。茶番だー。グエルがついに勝ったでよっしゃー。完全に主人公だったな。そしてスレッタは自分が知らないところで大事な人全員に裏切られてたよ。スレッタのために悪者買って出たかミオリネ。やっとスタートラインに立ったよスレッタ。ある意味全てが元の鞘に収まった。これグエルもミオリネもスレッタとはくっつかなさそうだな。レンブランケとかいう守りたい相手に事情を説明したら負けだと思っていて無駄に傷つけるアホ一族。スレッタかわいそうすぎんか。どうすんのこれ。プロスペラにとっても娘の将来の目処が立ったからスレッタは不要になった。ミオリネからしたらプロスペラのことを考えるとエアリアルにスレッタを乗せてられないしな。かつミオリネに言われても降りることはないとスレッタは答えたし、なんかすっきりせんな。ちゃんとグエルは実力で勝ってほしかった。またしても何も知らないスレッタマーキュリーさん。これ絶対シーズン2で終わらんやろ。なお来週は総集編かっこ2ヶ月ぶり4度目。来週総集編とか舐めとるんか。来週はちょうど母の日だからナレーションはプロスペラ担当説があって草かれる。はい、というわけでここまでご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。